鎌倉。ある男、仮に A とする。A が、人気のない山の中をさまよい歩いていた。ちょっとした弾みで道に迷って、もう半日。季節は冬。かなり焦っていた。木立の中を、ふと気がつくとなんと、鎌倉のようなものが見える。こんな人気のない山奥で鎌倉とは。A は不思議に思ったが、疲れ果ててもいたし、恐る恐る近寄った。そばに来て覗き込むと、斑点のようなものを着込んで、男が一人中に座っている。何やら昔の書生めいた風情だ。こちらに気がつくと、その男はニコリと笑ってきた。やあ、ちょっと寄っていきませんか？そう言われて、A が何も言わずにいると。ちょっとした宴会気分ですよ。ほら。と、湯気の立つ日本酒や、なかなかうまそうな料理を指し示した。とにかく不思議だったのだが、それを見たら、もうダメだった。いいんですか？そう聞くと。ええ、どうぞ、どうぞ。という声に迎えられ、A は鎌倉の中に入ってみた。あったかい食べ物をあてがわれ、ようやく一息つけた。鎌倉の男は、あっと、炭が切れそうだ。ちょっと失礼。そう言って、A の前を横切って外に出た。次の瞬間、はぁ、はぁ、と荒く息をついた。やった、やった、出れた。事情がわからずにポカンとする A に向かって、男は言った。私はこの中で80年も過ごしたんですよ。どうやら代わりの人がいないと外には出られないらしい。前回はもう20年以上前だった。あの時失敗してからどれほど機会を待っていたか。信じられない思いで A が表に出ようとすると、透明な壁に阻まれて出ることができなかった。悪くは思わないでください。あなたも身代わりを見つけてください。それでは。それだけを言うと、まだ呆然としている A も残して、男は足早に去っていった。手鏡。友達から聞いた話です。彼女が引っ越しをした時、近くのリサイクルショップで手鏡を買ったんです。絵に飾りがあるアンティークっぽいもので、あまり中古品が好きではない彼女も一目で気に入ったそうです。ある夜、風呂上がりにお肌のチェックをしていた時のこと、なぜか鏡に自分の顔が影が差して映ったような気がしたそうです。蛍光灯の真下に移動してもなぜかほの暗く、あまり光を反射していないように見えたと言います。やはり古いものだから目に見えない傷や汚れで映りが悪くなったのかもしれない。彼女はそう思ってその夜は寝てしまいました。翌朝目が覚めると、体がひどくだるくて、
彼女は大学を休んだそうです。その次の日になると熱も出て、起き上がることもできないくらい。彼女は友人に電話をして、病院に連れて行ってもらうことにしました。体が衰弱しているとのことで、急遽入院することになり、その友人が着替えなどを取りに部屋に戻りました。一通り準備して、友人が戸締まりのチェックをしている時のことです。なぜかテーブルの上の手鏡に目が行って、何気なくそれを手に取りました。鏡の表面は黒いフィルターを貼ったようになっており、何も映らなくなっていたそうです。友人は不思議に思って、手鏡を持ってベランダに出ました。太陽の光で照らした瞬間、鏡にうっすらと顔のシルエットが現れたそうです。それは、友人の顔ではなかったのです。目鼻立ちは暗くてよくわからなかったのですが、髪型が違いました。三つ編みだったそうです。友人は驚いて、思わず手鏡を落としてしまいました。鏡は粉々に割れて、破片が飛び散ったそうです。そして鏡の裏面から一枚の写真が出てきました。色褪せた白黒の写真。それにはサングラスをかけた三つ編みの若い女性が写っていたそうです。その後すぐ友人は鏡と写真を持ってお寺に行きました。そこで供養してもらったところ、彼女の体調も回復したそうです。夜のくねくね。公民館みたいなところに宿泊をしていたんだが、俺はその時仕事があって夜中遅くまで起きていた。ふと窓から外を見ると、電柱の下に人がいたんだ。近くの街灯がそいつが立っているあたりを照らしているにもかかわらず、そいつの姿は輪郭程度しか確認できなかった。不思議だったのがそいつの動き。動きの質が全くつかめない。ものすごく速い動きにも、ものすごく遅い動きにも見える。そんな異常なスピードで、阿波踊りのような動きをしていた。ただ人間にしては、手足がありえないほど、ぐにぐにしてた。やばいもん見ちゃったかなって思っていたんだけど、それ以外にも違和感があった。最初は、その動きの異常さに気を取られていたんだが、よくよく見ると、移動手段もおかしい。阿波踊りをしながら、滑るように移動している。ちょうどデスクトップのアイコンをドラッグして動かすような感じ。うまく言えないんだが、動きと移動する方向がリンクしていない。そんな感じで、ゆっくりと、その場で、不規則に移動していた。しばらく見ていたら、どこかに行ってしまったが、あれは何だったんだろう。人であったと思いたい。